名鉄タクシーグループが東海地区で初めて導入したアプリ専用タクシー。乗務員は受給制で、週3回、1日5時間から生活スタイルに合わせて働くことができます。運転には第2種運転免許が必要で、アプリを使って申し込まれた予約に限り乗客を乗せることができます。名鉄タクシーグループではドライバーの人手不足を補うため、今年1月から乗務員を募集していて、これまでにおよそ60人の応募がありました。供給力不足への打ち手の一つになるものだと、多様な人材を確保できるというですね、手応えを感じております。名鉄タクシーグループは今後、アプリ専用のドライバーの採用を増やしていく予定です。